最近ね、周りの友達がね、就職活動を始めてるんですよ。確かにみんなやってますね。でも僕もやってみたいなと思って。やってみたいんだ。就職活動さ、もしやるとしたらどこに就職したいとかある？トヨタだね。トヨタ？お前世界のトヨタだよ。いや、どうせ就職するならね、トヨタくらい行きたいです。確かに行きたいけどね。まずね、就職活動にあたって大事なのが職場訪問ね。あ、なるほどね。トヨタ入りたいでしょ。だったらトヨタにまず職場訪問しに行かなきゃ。分かった。ガラガラガラ。トヨタだぞお前。トヨタ引きのなわけねえだろ。ガラガラガラ。トヨタだぞ。トヨタシャッターで開かねえんだ。トヨタだぞ。何？トヨタ指紋で開かないの。開かないの？開かないよ。自動ドアで受付嬢とかがいいんだよ。なるほどね。ウィーン。そうそう。やべえだろ。何？緊張してきた。緊張しすぎた。ちょっと力抜けよ。極端だ。入れろよ。抜けよ。入れろよ。入れろよ。入れろよ。トヨタだぞお前。トヨタおふざけ禁止なんだよ。ダメだよトヨタでふざけちゃうよ。厳しいんだね。厳しいんだよ。緊張してさ、トイレ行きたくなった。じゃあ今のうちに行ってこいよ。行ってくる。いやトヨタだぞお前。トヨタ和式じゃねえんだよ。トヨタは洋式でも便座とかすげえあったけんだよ。早くしろよ。じゃあちょっと便通がさ。トヨタだぞお前。便通とか言うなお前トヨタで。ダメだよ便通めっちゃ。ごめんごめんごめん。でね、こう受付を通り過ぎたらよ、トヨタで働いてる先輩にいろんな質問すんのよ。なるほどね。先輩、僕何歳に見えます？合コンじゃねえんだから何聞いてんだよ。何型に見えます？合コンじゃねえんだから。あ、レモン絞っちゃっていいですか？トヨタだぞ。トヨタはアラジオなんだよ。そうなんだ。レモンじゃねえんだよ。そうだよ。難しいんだね、なかなかね。難しいなトヨタは。トヨタやめようかな。なんでやめんだよお前。面接とかね受けたらいいじゃん。おお、面接。なるほどね。面接受かれば大丈夫だよ。そんな楽勝だよ面接なら。できるできる。じゃあ俺面接がやるからじゃあちょっと入ってきて。分かった。コンコン。どうぞ。ガチャ。トヨタだぞ。何？トヨタのドアノブ頑丈なんだよ。そうだよ。でコンコン。失礼します。座ってください。失礼します。トヨタだぞ。トヨタバランスボールじゃねえんだよ。トヨタの椅子はもうすげえふかふかでキャスターとかついてて椅子の高さとか調節できるこう180度回転するめちゃめちゃいい椅子なんだよ。へえじゃねえよ。なんでそこへえなんだよ。そうなんだ。頑張ったのが今俺。よくわかった。じゃあいろいろ聞いていくよ。はい。名前は？ホンダです。トヨタだぞ。トヨタでホンダって名前入れねえよ。入れんの？入れませんよな松田。松田委員長。松田委員長。松田はライバル視してねえからいいんだよ。かわいそうだ。かわいそうじゃねえよ。松田ね。じゃあもっと聞いていくよ。はい。じゃあ志望動機は？ですね、もっとトヨタのことを世界に知ってほしくて入りたいと思いました。いいこと言うね。はい。君もじゃあトヨタになりたいんだね。はい。トヨタになりたいんだね。トヨタに。そうっす。トヨタになりたいっす。そういうのどんどん出してる。トヨタに。じゃあ趣味は？趣味はですね、バイクでツーリングです。トヨタだぞ。だったら川崎行けよお前。何が難しい？バイクでツーリングだったら川崎行っちゃうよ。バイク乗っちゃダメなの？他になんか趣味とかないの？桃鉄です。トヨタだぞ。マリオカートやっときゃいいんだよトヨタの人はよ。いや桃鉄やるかもしんないし。電車のゲームやったらおかしいだろうがよ。おかしいかな。じゃあなんか最後に言いたいことあんの？ですね、僕もっとトヨタのことを世界の人に知ってほしくて CM 考えてきたんですよ。 CM？ はい。じゃあちょっとそれ見してよ。わかりました。いくよケンちゃん。コロコロコロ。後ろに行っちゃった。ケンちゃん、道路に行っちゃ危ないよ。大丈夫だよママ。キキーッとケンちゃん。ケンちゃん。子供を引いても大丈夫。トヨタ自動車。イメージ悪すぎだろ。どうもありがとうございました。